で、下を見たら卵があったんです。お、卵あるやんと。とりあえずこんな感じで卵の方も管理してみましょう。これ大須賀芝じゃなかったらマジ笑うよな。おお、なんだなんだ。上にあるのが大須賀芝の卵。まだ真っ黒ですね。ただ下の葉っぱが穴だらけで、なんか黒い点々がいっぱいありますね。ちょっとこれは見てみましょう。どうしたどうした。何が起こってるんだ。何者かに葉っぱが食べられてる気がする。しかし犯人が見つからないな。ああ、おった、これだ。大須賀芝の幼虫が帰った。かわいいなあ。これぐらいの大きさやったらちゃんと見て、ほら、幼虫のくせにお尻のピコピコアンテナがついてる。おいおいおい、歩いた歩いた歩いた、すごいね。でもこれ一匹の仕業か。あ、もうビゴった。ここにもう一匹いましたね。多分探したらもう一匹ぐらいいるのかな。こういう丸まった葉っぱの中に隠れてましたね。だからもう一匹ぐらいもしかしたらいるのかも。あ、おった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 、上にもおるわね。この葉っぱの中にも一匹隠れてますね。というわけで大須賀芝の卵が孵化しました。ここら辺にある黒い卵も多分もう明日とかに孵化するんだろうな。いや、でも無事孵化して餌を食べております。こういうごつい青々とした葉っぱよりはこういう新芽を食べると思うので、口なしの葉っぱをね、ちょっとずついただいてきて、この幼虫たちの餌にしようかなと思います。今卵と幼虫が同時に映っておりますけれども、こいつらはきっとさなぎのまま冬越しをする子たちなんじゃないかなと思います。成虫になるのは春かな、夏かな。ちょっといろいろとまた調べながら観察していこうかなと思います。いや、だからあれよ、忍者がジャンプの練習をするために自分で植物を育てて、それの上を毎日飛び越えたら結局木になっても忍者は木の上を飛び越えられるとかいう馬鹿げた話がありますけれども、それと一緒で無償化も、この幼虫をこの頃から、うんこすな、この幼虫をこの頃から触ってツンツンして育てておけば、どんなに大きい幼虫になっても、たとえ抱き枕サイズになっても、いや、それは絶対に無理。でもある程度大きくなってもこの頃と変わらずに可愛がれるんじゃないかなと思いますので、一生懸命育っていこうかなと思います。というわけでありがとうございました。虫岡でした。バイバイ。